はい、どうも、高本です。マウント&ブレード2バナーロード、続きを遊んでいきたいと思います。前回ですね、クエストのこちらのね、クラウンを設立するというね、このクエストを進め始めて、闘技場で競技会に参加して、その後ですね、野党とね、戦ったところでやめました。で、今回なんですが、こちらのね、クラウン設立っていうクエストを進めるために、前回の後ですね、まあ、裏作業で、たくさんね、競技会に出てみたり、野党を倒してみたりしてですね、名声をね、貯めました。で、名声の方も、50ね、一応貯めるやつはね、クリアして、お金の方も、現在ですね、14,600 か、ここですね、14,600。手持ちにたまりまして、2000デナールですね、デナールも一応クリアしました。雇用した仲間1人っていう風になってるんですが、名声とかね、デナール貯めながら進めていた途中でね、立ち寄った町にですね、たまたまこちらのね、漁師のビゴテルっていうね方がいてですね、この偵察スキルのね、高い、しかも他の戦闘スキルとかもね、高いね、こちらの方がいまして、それでね、すかさずね、仲間にしました。なんでね、偵察スキルが必要かというとですね、部隊の方の役割に、こういうふうにね、4種類あります。補給官、石膏、軍医、技術者って感じでね。で、彼は偵察が高かったじゃないですか。なので、石膏にすると、追跡範囲がね、広がってみたりとか、検知可能な最大難度の追跡とかね、あと発見距離が伸びる、あとは追跡情報レベルが上がると。言ってみたら、マップ上にね、出てくるそれぞれの勢力の部隊だとか、あとはなんか商業関係の、招待だとか、で、自分はなぜここにね、いい人がいたんでつけたかというのはですね、名声を上げるのに野党をね、倒してたじゃないですか。だからその野党の見える範囲がね、広がるんで、マップ上でね、見える範囲が広がるんで、野党をね、見つけやすくなるので、それでね、一応偵察スキルをね、高い人をね、ちょっとね、見つけて雇いたくなって雇っちゃったという感じですね。そんな感じでね、収録外で進めて、あとですね、クラン設立に必要なのはこのここですね、部隊規模、まあ仲間というかね、部隊の配下をね、あと1人増やせば、このクラン設立というね、クエストをクリアできるようにしておきました。ですので今回は人を雇ってですね、クエストをね、進めていきたいと思います。と、その前にですね、まあ今の状態ですね、よいしょと、自分は現在レベル7です。もうちょっとでレベル8になるのかな。で、まだね、これ特質ポイントとかフォーカスポイントをね、ちゃんと振ってないですね。どうしようかなーって今ね、考えてるんですよね。まあ一応この辺カレーとかね。あとどこだっけ、カレーだけかな、振ったのは。あとまあ邪神でいいのかな、にもう振ろうかなーってね、考えてるんですよね。っていうのも、これ高いと多分ですね、これ、戦利品がね、増えるんですよね、多分ね。なので戦った後にもらえるものがね、増えると。なのでこれもね、ちょっと上げたいなぁなんて思ってるんですよね。なのでちょっとフォーカスポイント1個だけ振っちゃいますか。これぐらい、はい、振ります。あれ、振ったの今。あ、振れてますね。で、私のこのお仲間のビゴテルさんはですね、レベル19です。めちゃめちゃ能力が高いですすごいよね、ほんと俺以上に納金です。装備ですね、装備の方は、こんな感じになりました。まあ、これは一応競技会でもらったものかな。で、これ以外は全部ですね、あの戦って手に入れた戦利品ですね。あ、これとこれだ、風の怒りだかっていうこの剣ですね。この2つが競技会での戦利品ですね、これね。で、盾はね、買いました。なんかね、今回一応海のね、盗賊か、これね、こ
この隠れ家がこれ海あ侵略者か海のね侵略者の隠れ家なんだけど、ようやくね見つけたって感じ。全然いなくて、最初ね前のアップデート入る前とか前やってた時はね、マップがねちょっと変わったかなっていう感じなんだよね。まあちょっと変わったのかどうかまだちょっとあれなんですけども、まあ、多分ねこの北の方に行ったら前はいたんだけど、全然こっち行ったらいなくてね。で今こっちの方に南下してきたらですね、この辺で出会ったというね。なので今この辺をうろう、ああなんか動き出した。ちょっと待って君待って、動かないで、ここから動かないで。というのも先にちょっとね今ね仲間にしたい人がねここにいたんですよ。なのでここにいるんですけどね。あと競技会がね開かれてるんです、今ね、ここでね。でね、ようやく見つけて戦ったんだけど、全然ね盾落とさないんですよね。それがね、なんかアップデートでね変わったんですかね、ちょっとその辺わかんないですけど、はい。なのであとはね拾ったもんですね、ほとんど拾ったもんちか、剥ぎ取ったもんですね。こっちの方はこの人も兜と武器ボーンクラッシャー、この2つだけが競技会取ったもの、あとは全部戦利品ですね。この人がこれはなんかね、どっかの族の拠点をね潰した時に戦利品でありました。まあ、装備はこんな感じね。で現在の仲間は、まあ、2人コンパニオンですね、この人ね、 NPC キャラね、名前持ちと。で舞台はスタルジア兵をメインに、で今この辺をうろついてるんで、バランディアの兵士をちょっとね今補充で雇ってます。あとなんか族を倒したら農民をね連れて歩いてたんで、で農民を1人今入れて、で略奪者はね、略奪者を入れとくとなんかね、この邪神だかってやつが族を盗賊を雇い率いるって書いてるんですよ。なのでまあ雇っとけば邪神上がるのみたいな感じなんで、一応ですね今ですね舞台にねこの略奪者っていうのを入れてみました。うん、上がるかどうかわかんないですけどね。なんか手っ取り早いね上げ方も YouTube の方にはね載ってましたけどね、今の自分の財力ではちょっとできないので、まあ、これでやってみようかなと。それとクエストね、クエストはまあクラン設立のクエストを進めるためにやってたんで、他のクエストはね今のところ引き受けてません。ずっとね戦いに明け暮れてました。で一応ネレッツェスの愚行に関しては誰ともまだ話してません。うん、こんな感じかな。それでは早速今回やっていきたいと思います。今回はまずクエストを進めるっていうのが一つで、その前にこの隠れ家をね潰しに行こうと思います。さらにはこの競技会で、それとも一つやることがいっぱいあるな。この酒場にいるこの治療師、この人をまず雇いましょう。話す顔怖えちょっと怖くない顔大丈夫あなた、いやめっちゃ顔怖いんだけど怖いぞあんたに不穏があらんことを、ただしこれ以上近づいたら腹にナイフを突き立てるかもしれないぞと。なるほど、お前はチャッキーかって感じ。恐ろしいね。最近は用心のしすぎということはないからなと。私はタカボンというものですと。自己紹介ね、もちろん自分の能力をきちんと理解してもらった方が都合がいいと。なんかもうこの辺はなんか今までの生い立ちみたいなやつだからね、めんどくさいから読みません。私を雇う価値があるかもしれないと。ちょっと危険な感じがするけども、ちょっと雇ってみたいなと思います。あ、いいじゃん490年、 OK。 やばそうだぞこいつ。だけど軍医にしたいのよ、この人医学スキル高いから。ほら81もある、いいね、すごい。中隊の回復率が 81% 増加だって、すげえ。あとは補給官と技術者ですね。まあ技術者はまだいらないですけどね、補給官が欲しいですね。というわけで補給官にねできそうな人ちょっと探してみますか。
と、ここがうちの今メンバーだから、このハイエナのカライスから見ましょう。いました。この人ですね。香辛料商人のワラさん。ああ、でもこの人はどちらかといったら正体の隊長にするべきですね。攻撃が高いから。でもカレー持ってんね。この人100だよ。ああ、でもいいな、この人。どっちでも使える。カレースキルを持っている人が、このカレーって言うんだよね。これ持ってる人1人しかいないね。仲間にした人の装備ですね。ああ、投擲が高い。あったわ。ほら、森。森。じゃあ、盛り付けとくか。あ、そうそうそう。これをようやくさっき手に入れたんだ。あ、これつけとくか。で、片手武器なんだけど、できるだけぶっ倒して捕虜にしたいから、こいつを持たしてこうしとくか。これをかぶしてなるべく死なないようにしなきゃいけないんだよね。あ、こっちの方がいいか。こっちの方がいいね。これにしよっか。こんな感じで、あなたの装備はどうでしょう。よし、オッケー。あ、もう一個ぐらい投擲持たしてやっか。二個持たしてる。すごいね。投げ斧と森。森だからね、森。森を持ってるっていうのはすげえな。したら次ね、競技会出ます。あー、やっぱ兜だ。兜ですね。ティア3 26ですね。防具としてはいいでしょう。これをいただこう。にゃきんと。それでは、え、なんだ？あ、そっか。今仲間にしたから、20人になったんですね。そういうことだ。なるほど。まあいいや。進めます。参加。いやー、待って待って待って。いや、全然ダメ。いや、全然ダメ。これはダメだ。俺としてはこいつの剣が欲しい。え、ちょっと待って、剣が取れない、取れない、やばいやばい。ちょっと助けて助けて助けて。あれ、あ、ありがとう。剣を取ってるうちにやってくれた、仲間が。いやー、マジかー。いやー、当たんないんですけど、全然。いよっとー。いや、騎馬戦嫌いだなー。無理だ、やっぱり。むずいわ。不利だな。あ、来た。よかった。うん。剣なら負けねえ。うわー、マジかよ。これはどっちだ、まずは。おぶんな。怖っ。これいいな。強えな、この武器。勝っちゃった。さてさて。一応クエストはクリアしましたね。では一度街を出ました。で、どうしようかな。ここ行ってくるか。この状態でここを落としに行きましょう。それでは攻撃します。どうしよっかな。こんな感じの
メンバーで行きます。それでは UK 突撃命令をかけました。進軍です。やっぱ鎧がね、重いのかね、装備してるのがね、どんどん離されていくんですよね。装備も結構ね、足の速さに影響するんではないかと思うんですが。俺にもやらせてくれよ。あ、違うの、ここじゃないの。ついていくだけです。行くぞ行くぞ行くぞ、アジトを潰せ。ここ強いな。え、違う、ここでもないの。何何何、どうなってんの。どっち、こっち。オッケーオッケー、行こうぜ。いやー、あれー、え、嘘、痛いんだけど。急に後ろ振り返って俺を切りやがったこいつ。おれうわー、倒したぞ俺が。強そう。分かったよ、俺がやってやる。いいだろう。いやら、俺は強え。お前らはみんな捕虜だ。いいね。はい、みんな捕虜。お、なんか結構いいもん入ってんじゃね。よく見たら高っ、すんげえ高いんだけどこれ。おお、びっくりした。あ、こいつだよこいつ。このラダゴスっていうのがチュートリアルの時に自分の兄弟をね、さらったやつだということで、こいつの拠点に乗り込んでね、いたんですが、実際はもうね、いなかったと。で、こいつの知り合いなのか知らんけど、そいつにね、渡したようなこと言ってて、それを探しに兄が行ったんだけど、え、どういうこと？こいつだけ現れたって。やっと会えて嬉しいぞと、信じないだろう、本心だ。あんたを探していたと。脱走したのか。私の兄弟はどうした。落ち着けよ、すべて話す。あんたの妹と弟を見つけたが、だが俺の相棒だったガルッターが裏切ったんだと。俺たちは子供たちの解放を交渉するために彼のキャンプに入ったが、結果的にそこで彼に捕らえられてしまったと。何、捕まったって何これ、罠。クソったれだぜあのクズ野郎。俺らの汚い仕事でさえ裏切りは恥ずべき行為だと。何このマッチョポーズ。お前舐めてんのお前。俺は脱走した。脱走したのか本当に。裏切りをよく思わなかったダッチが縛っていた縄を切ってくれたのさ。裏切り者は生かしちゃおけねえ。だからなんとかあんたを探し出して交渉しようと腹をくくったって。本当かお前。俺を連れてこうとしてんじゃないの。なるほど。このマッチョポーズは何なの、このマッチョポーズ。まあいいや、行くぞ。じゃあ、はいはいはい、わかりましたよ。これか。動きそう。待ちくたびだぜ。攻撃を始める前にいくつか言っておくことがある。俺たちは頭を使う必要がある。ガルターは卑怯で抜け目のないやつだ。この前の決闘の結
果を忘れたか、お前たちは奇襲が見通しだ、ついてこい。何も話し合いになってないじゃん。農民を連れて行こう。農民だぞ。よっしゃ、みんな行くぞ。いいか、揃ってるか。これがラダゴスだな、この端っこにいるのが。なんでもって、あ、これが新しいメンバーだ。一番右がな。あれ、あいつどれこいった、あ、これがそうだ、このちょっと、この、こいつね、ボンクラッシャー持ってるやつ。この真ん中のやつ。よし、じゃあみんな、突撃。もう俺に構うな。行け行け。動くなや。あ、自分に味方に当てちゃった。ごめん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 。ごめん。車線上に入るなよ。じゃないのか。さっきこっち。ああ、なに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 。おお、違ったのね、場所。いや、どうしよっか。一騎打ちした方がいい？愚か者どめ。お前は俺の捕虜の親族だろう。ラダゴスと一緒にいるのを見たが、よもやあいつを信用しているのかと。いいだろう、やってやろうじゃねえか。あれ弱っ。お前らは俺の捕虜じゃ。はいはい、はい、みんな捕虜です。うっそー、いっぱいなの。20人になっちゃったじゃん。一人ぐらい逃がしてやるよ。あ、これこれこれ、ほら、こういう方ですよ。同じじゃん。あ、ここにつけとこう。ピッ、あるね。何、話す時間はあるだろう。袋入りの銀もある。あ、よくあるパターンだよねこれね。命乞いをするやつだ。話すのは時間の無駄だと言ったのは誰だったかな。今お前はラダゴスの所有物となった。ラダゴスにやられちゃうの。じゃあ、バイバイキン。なんだお前。あ、ナジュンって、これうちの兄ちゃんです。お前どういう顔してんのこれ。大丈夫？あ、みんな無事だ。子供たちは怖がっているが大丈夫。早くここから出よう。私はすぐに一番近い要塞に連れて行くと。あそこなら安全だと。なんか言ってきたぞこいつ。さあ、あんたの親族は取り戻した。こちらの義務も果たしたと。俺はここで消えるとしようって。お前そんな簡単なわけに行くわけねえだろお前。俺を伸ばしにして、あんたが両親を痛める必要ないさと。奴隷商売には戻らねえからなと。そもそもこんだけ昔の仕事場で暴れりゃ戻れねえよと。食いつなぐために別の道を探そうと思う。例えば傭兵なんかはいいかもなと。と思う。とにかくだ、また会えた時はよろしくなと。お前そんな都合のいい話があると思うか。うちの家族を襲ってお前の兵士が私の親を殺したと。自分だけが罪を受けないとでも本気で思っていたのかと。その通りだよお前。なるわ。ああ、ほんの少しだけ期待したがなった。あんなにこびへつらうつもりはないさと。やるな、早いとこやっちまってくれって。その通りだよお前。死んじまえ。お前はうちの家族をやったんだ。バイバイキン。悪は滅びよ。ということで俺はここに戻ればいいのか。うん、戻ったよ。酒場にはナジュンがいました。まずこいつ撃っちゃ、全部ね、捕虜をさばいて432。
そしてナジュンに話しかけるんだな。話す。おお、兄弟、何なりと命令を。どういうこと？よし、それで何の用だ。クランデの地位に関してなんだが、相談したいことがあります。すぐにここを出なくては。相談したいことがあるでいいのかな。クランの地位に関してかな。相談したいことがありますにしてみよう。ふむ、続けろ。私の軍隊に加入してほしい。してみる？光栄です。外でお待ちしていますって。おいおい、あ、兄ちゃん入った。ちょっと待って、兄ちゃん入ったぞ。おお、ナジュン加入したぞ。はいはいはい、じゃあナジュンにこのヘルメットあげよう。あげる。いいね。盾は520。おお、すげえ強いの持ってんなお前。それ俺によこせよ。それを俺によこせ。君の能力がところで、ちょっと待って待って待って、君の能力は、何これ59って。ナジュン、あー、パーク取ってねえんだこいつ。そういうことか。あ、こいつ攻撃スキル高え。あ、カレーも高え。あ、使えるじゃんこの人。カレー使える使える。うわ、これ全部振らなきゃなんないの？マジか。まあいいや、いいねいいね。これはまたあれですね、ちょっといろいろ考えながら振ってみますわ。はい、で装備ですね。問題はね、打撃系の武器ですね。これね、打撃系の武器で敵を倒すと捕虜にできます。する可能性がね、高いのかな、できるのかな、どっちかだと思います。できたはずです。これでこういう斬撃系の武器ね、斬撃系の武器で敵を倒すと、まあ、死んじゃうというかね、殺しちゃうんで、そうなると捕虜にならない。あ、どうしよう、お前ちょっと馬やめといてくれ。歩兵部隊で行こう、歩兵部隊で、ね。うん、いい感じですね、いい感じで。仲間も増えて、いい感じになってきましたっていう感じかな。うん。これ何？お前はうちの家族をやったんだ。バイバイキン。